はい、こんにちは、116インズです。今年のマリナーズはシーズンの半分以上非常に平均的な野球チームとして戦ってきました。大きく連敗することはないけれども、大きく連勝して勢いに乗るわけでもなく、投手陣は結構頑張っていましたが、打線がそれを支えるほど良くはなく、ずーっと勝率5割近辺をうろうろ。オールスター直前になってようやく調子が出てきたかもなぁという感じだったとはいえ、前半戦を終えた時点で45勝44敗。オールスターブレイクが明けてからもすぐに勢いには乗れず、シーズン節目の100試合目を終えても50勝50敗。ずーっと平均をさまようのも結構しんどい。その間にライバルたちはどんどん先を進み、7月19日時点でマリナーズは地区首位のレンジャーズとは10ゲーム差。ワイルドカードに関してはまあ狙えなくはないけれども、決して近いわけでもないゲーム差のままで、トレードデッドラインでは回転に回るどころか、逆にクローザーのポール・シーボルドを放出しました。シーボルド放出で即戦力に近い野手を3人獲得してきましたし、トレード濃厚とされたテオスカー・ヘルナンデスも土壇場でキープしましたので、決してシーズンを完全に諦めた格好ではなかったかもしれませんが、それでもフロントは今季だけではなく来季以降の編成も頭に入れてのシーボルド放出だったとは思います。とても平均的なチームだったマリナーズ、それがたったの1ヶ月、8月の全試合を終えた時点でまさか地区首位にまで上がってくる展開を誰が予想したでしょうか。昨年も借金10から14連勝等で一気に浮上してきましたが、2年連続で多くのファンも予想だにしなかった劇的な変貌ぶりです。マリナーズは7月以降38勝15敗ととにかく勝ちまくっていて、同じ期間の MLB 全チームの中で最も多くの勝ち星を挙げています。8月に限ればなんと21勝6敗、勝率は驚異の7割7分8厘、一月で21勝は球団史上最多勝らしく、8月は8連勝を2度記録するなど、とにかく波に乗ってましたよね。マリナーズは7月の下旬からコンテンダーとのシリーズをずっと勝ち越してきてはいましたので、調子自体は良くなっているなという感じだったところ、8月上旬の敵地でのエンゼルス4連戦、初戦をマーローの劇的な逆転満塁ホームランでものにし、結果アナハイムで18年ぶりに4連戦スイープにつなげたあたりからギアがかかり、8月はそれこそオリオールズとの激闘の3連戦負け越したことを除けば、ほとんど後ろを振り向くことなく走り続けた1ヶ月でした。シーズンの半分以上なかなか噛み合うことがなかった投打が突如としてこれでもかというくらいがっちりで、8月の野手陣の WRC プラス143、ファングラフスタンスのウィンズアブリプレイスメント 9.3 はいずれも同期間で MLB1 位、投手陣の防御率 3.03 は MLB2 位、同じくファングラフスタンスのウィンズアブリプレイスメント 4.7 は1位と、なんなら投打でトップクラスの成績であったと。投手陣はまあずっと MLB の中でもトップクラスの成績を並べてきましたので、8月の成績も納得できるんですけれども、毎度悩みの種である打線がここまで良くなったと自分でも驚くくらい、8月のマリナーズ打線は信頼がおける存在でした。打線の変貌ぶりに関しては、まず何より打つべき人たちがしっかり打つようになったのが大きかったですよね。マリナーズ野手陣のコアであるフリオ、クロフォード、ローリー、スアレス、ヘルナンデス、フランス、このあたりがしっかり打ってくれないことにはなかなか点が取れないようなチーム編成の中で、6月以前の彼らの成績といえば、まあみんなせいぜいリーグ平均かそれ以下のバッターレベル。特に昨年ルーキーながらチームを牽引したフリオがインコースをずっと詰まらせたりですとか、打球初速は出るけど角度をつけられなかったりですとか、なかなか負のループから抜けられず、他の選手もフリオをカバーできるほど調子も良くなかったので、それがかなり痛かったですよね。そんな彼ら全員が夏場を境に調子を上げ、特に8月の WRC プラスがみんな凄まじいことになってますよ。フリオは4試合のスパンで17安打という MLB 新記録を樹立するなど、8月特に当たっていまして、WRC プラス驚異の200オーバー。さらにトレードデッドラインでキープしたテオスカー・ヘルナンデスも8月に入ってからいいタイミングでヒートアップし、これが我々がずっと待ち望んでいたテオの姿という感じで、彼もフリオに負けないペースで打っていましたし、フランスもやや長めのスランプから抜け出したのも大きかった。コア6人がとにかく打ちまくって打線が活性化したことが、8月勝ちまくった大きな理由の一つであるのは間違いないでしょう。主力選手以外では脇を固めるムーアやカバエロ、マーローなどといった選手たちもそれぞれ8月は見せ場がありましたが、この他で印象に残ったのはシーウォルドのトレードによって野手陣全体で大きなマイナスがなくなったことですよね。具体的にはそのトレードで獲得してきたジョシュ・ロハスとドミニク・キャンゾーンの2人が早速いい働きを見せていて、今季のマリナーズはオフに連れてきたコルテン・モンと AJ ポロックの2人が単に期待を裏切るだけではなく、ロースターの穴となっていたところ、ロハスとキャンゾーンがそこを見事に穴埋め。ロハスはマリナーズコーチ陣と引っ張りの意識を強めることに取り組んでいて、移籍直後はなかなか結果が出なかったんですが、徐々に角度のつけ方などコツをつかみ始めたようで、移籍前216打席で1本もホームランがなかったにもかかわらず、移籍後70打席ですでに3本、ヒットもここのところよく出ていますし、カバエラと左右のプラトーンがうまくはまるようになってきました。キャンゾーンについてはトリプルA での好成績がまだ完全にメジャーで現れているわけではないものの、それでもすでにリーグ平均程度には打っていて、
まず普通のレベルで打つ選手を確保するだけでも苦労していたマリナーズにとってこちらもありがたい存在。主力選手の好調ぶりに加えてこういった明確な穴も埋まったことで誰を試合に出しても一定程度の貢献が見込めるようになった点でもチーム力アップしたのかなと思います。続いて投手陣見ていきましょう。ここは正直もういつもお疲れ様です、本当にありがとうございますという感想しかないんですが、三本柱のカスティーヨ、カービー、ギルバートの安定感は相変わらずですし、特にカスティーヨとカービーに関しては9月の内容次第ではサイヤング賞も全くありえない話ではないですよね。ルーキー組のブライス・ミラー、ブライアン・ウーも去年から本格的にプロで投げ始めたとは思えないくらいこの時期までよく頑張ってくれています。ロビー・レイとマルコ・ゴンザレスを共に失ってもなお戦えているのは本当に彼らルーキーたちのおかげですし、9月の戦いに向けても先発陣の働きはマリナーズにとっても欠かせないものでもありますが、ただちょっと気になってくるのがウーのイニング数。トミー・ジョン手術明けで昨年はマイナーで57回しか投げていないウーですが、今季はすでにマイナー含めて109回を投げていまして、ワークロードの面が少し気になります。たまたま8月は軽い怪我で2週間ちょっとIL に入った期間があって、それがある種の休養にはなりましたが、マリナーズがウーに投げさせるとしても130イニングくらいが限界だとは思います。そろそろウーに関しては完全に今季終了となる可能性がある中で、ただかといって先発時のデプスほとんどないに等しいです。エマーソン・ハンコクも怪我してしまいましたので、枚数は本当にギリギリの状態でシーズン最後まで戦うことになりそうです。残り30試合切りましたので、どうにかこれ以上怪我なく走り抜けたいところですかね。そして最後ブルペンですね。ここもマリナーズの強みで、かつデッドラインでクローザーのシーウォールドが抜けたにもかかわらず、こちらもよく踏ん張ってくれています。8月のブルペン防御率は 2.57 で、ジャスティン・トーパー、ゲーブ・スパイア、アストロズ戦でワンアウトも取れずに5失点したりはしましたが、テイラー・ソーセドあたりは是が非でも抑えてほしい場面で勝負強さを発揮してくれた印象です。ブルージェイズから DFA された後にマリナーズにやってきたトレント・ソーントン、さらには7月にマイナーから上がってきたアイゼイア・キャンベルも、いろんな場面で割と信頼して送り出せるくらいには仕上がってきましたので、シーウォルドを放出してもブルペンの代わりはしっかり生み出せるというマリナーズの判断は正しかったとは言えるでしょう。ただ一方でシーウォルドの穴を全く感じないかと言われたらそうでもなく、彼が移籍したことでアンドレス・ムニョス、マット・ブラッシュが勝ちゲームの9回を任される機会が増えてきましたが、2人ともボールのクオリティ自体は非常にいいんですけれども、まだ9回を投げることに慣れきっていない。かつもともと少し制球面で乱れることもある選手たちですので、どうしてもバタバタする感はあるなと思ったものです。まあ8月の間一番9回を任されたムニョスはなんだかんだ抑えてはいますし、もしかしたらこれは慣れの問題なのかもしれませんし、またそもそもとしてシーウォルドが残っていたとしてもこういったことは起こりうるとは思いつつ、シーウォルド移籍の影響はまだ多少なりともブルペンに関しては残っているかもなといったところでしょうか。とはいえね、8月21勝もして地区首位争いにまで返り咲いたチームに大きな文句などありません。まああるはずもないですよ。6月末にレイズ相手にひどいゲームをした時ですとか、オールスターブレイク開けても勝率5割をうろうろしていたことを考えたら、今年も2021年から数えて3年連続でヒリヒリした9月を迎えられる、この事実だけで胸が熱くなりますし、よくぞここまで戻ってきたなと感動しっぱなしです。ただね、ここからが長いですからね。残り29試合、一戦一戦が本当に大事なゲームとなってきます。マリナーズの足元の目標はまずはプレーオフ枠の確保。ワイルドカード圏外1枠目のブルージェイズとは現在 3.5 ゲーム差をつけていて、で今季マリナーズはブルージェイズとの直接対決を5部で終えてはいますが、地区内の対戦成績はマリナーズの方が圧倒的にいいため、同率の場合はマリナーズの方が順位上は上の扱いとなる可能性が非常に高い状況です。なのでまあワイルドカード争い、こればっかりわからないですけれども、ブルージェイズとの争いであればマリナーズの方が有利ではありますが、なるべくならワイルドカード圏外との差は広げてプレーオフ進出を早めに固めてしまいたいところ。そしてその先の目標として地区優勝。中地区の優勝チームがここから大きく勝率を伸ばさない限り、西地区を制することさえできればいきなりディビジョンシリーズから戦いますので、プレーオフ勝ち抜くことを考えるのであれば地区優勝はやっぱり狙いたいところでありますよね。しかもなんと都合のいいことに、マリナーズのシーズンラスト10連戦は現在共に地区優勝争いを繰り広げているレンジャーズと7試合、そしてアストロズと3試合ですので、今のままならここで決着がつく展開は十分ありそうですかね。8月は特に中旬以降比較的楽なスケジュールを戦ってきたマリナーズですが、9月は逆にこれ以外でもコンテンダーとの対戦が結構多く、決して楽なスケジュールではないんですが、ラスト10連戦まで首位争いに食らいついていきたいですね。昨年のマリナーズは終盤にもがきながらも最後はカルローリの劇的なサヨナラホームランで21年ぶりのプレーオフ進出を決めましたが、今年は一体どんなドラマが待っているでしょうか。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、メルビンに関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。